いや私がやってる時は YouTube とかって言ってるけど、今日はちゃんと言ったよ。ねえねえ、この1213ってどういう意味？下がってことかな、なんだろう。1213っていう数字よく見える。どういう意味だろう。あ、違うね、1213じゃない。あ、ゆいがさんのことを1213って言う。あー、なるほどね。へえ、誕生日が12月13なの。持って帰る。うん、シュリ頭いいからなの。それな、マジ頭いい。12歳で13発やばいね。あ、なるほど、1日3時間12歳やばくね。粘着するよ、私すごいから。頭に小さい歯が、あ、これなんでこのユイガン。あ、フォローありがとう。あの、シュリで調べるとシュリポンとか出てきちゃうから、シュリポンじゃないんで。あの、雑談でシュリで調べると、私気になって一回ね、自分の雑談って何か変わるのかなって、シュリで調べたらシュリポンという人がめっちゃ出てくるの。ちょっとおならしてきてる。いや、ここでしたよ。どんな豪快なおならすんの。聞こえない。スリッポン知らない人いると思うよ。おなら出た、大きいおなら。コーラク飲んでない、忘れてきちゃった。あ、便秘なの。コーラク飲んで、なるべく出して痩せたいな。あー、どうって聞こえてた。やばどんだけ大音量にしてんの。でも痩せてるよ。いやいや、言われるじゃん。あ、それ355さん。言われるのを気にしちゃうから。実は広角レンズつけてると太って見えるよ、しょうがない。本当？そうそうそう。あ、そうなんだよね、食べないで痩せるってやってったりとかする。出してもさ、すぐ太っちゃうよね。あ、逆に吸収しちゃう、うん、そう、なんかね、あの、食べるとすごい吸収しちゃうの。え、シュリさんってなんて検索したの。え、シュリひらがなで、キツネのマークついてんの。もうやめちゃった、びっくりマーク3個ついてる。なんであれキツネのマークなの。なんか私のこと、あれなんだっけ、あれだって言うから、しょうがないな。じゃあコメントしようか。なんかお稲荷さんって言われるから、あの、金玉ついてるからね。だからそのあえてキツネにしたの、キツネの神社のマーク。苦しい。あ、コメントした？うん。出てこないって何？初見です。え、もしかして赤番されちゃったの？えみ太郎さんのママの性格大好きです、フォローしていいですか？えみ太郎さんのママの性格。あ、びっくりした、番されてんのできんじゃん。主人様らしいですよ。たまたま。スーツケース持ってくる。ちょっと待ってて。スーツケース欲しいっすか。龍やから。嬉しい。スーツケース忘れちゃった。帰ってきた。自分でもう動けないもん。ありがとう。こういうリスナーさんね、大事だよ。もう私もよく忘れちゃうから。え、リスナーさんが教えてくれたの。そうそう、ありがとうございます。危なかった。危なかった。危ないよ、大切なもの入ってるからね。ちみもちゃん、ありがとう。女の子だよ。苦しい。シュリベッド出ます、7日から。あ、よく分かってるね、276。苦しい。まあ歩いて帰ろうか。うん、ありがとう。偉いよね、ちゃんと言われるから。言われるから、本当にうるさいから。
大切なものでアイロンとかめっちゃ入ってた。ありがとうねゼリー。じゃあ行こっか。本当に苦しい。残ってあげる。ありがとうございます。あ、ありがとう。ありがとうございます。あー、まから始まる方ありがとうございます。シュリさんめっちゃもう素敵な人ですよ。私人を見る目だけはあるから。あそこね、あのラーメン好きやの。普通に好き。あのラーメンもなんか好きかわかんないけどあれ美味しいよ。海苔中華ってところ。海苔中華、中華ラーメンなんかね、中華麺そういうラーメンなんですよ。好き好き。味が濃い。豚骨より醤油がいい。山形風ラーメンみたいな。山形もなんかラーメン有名なんだよ。こんな感じのラーメン、すっごくて美味しい。ここらしいです。美味しそう。味の店今度来よう。煮干し系ラーメンとかは？あ、大好き。あ、じゃあさ、大好き大好き、だし系大好き。ゴールデン街の中にあるナギってお店が有名。ナギ？ナギってなんか風みたいな感じだったやつ。あー、寒いし苦しい。マジ寒い。うん、苦しいし胃もたれって感じ。でも美味しかった、とんかつ。また行きたい。そうだね、シュリさんはお姉ちゃんって感じだね。寒い。末っ子なんだけどね。うちも末っ子。お姉ちゃんがいる。私もお姉ちゃんいる。え、年齢近い。1個です。うん、すごい1個で。はい、1個選ぶ。年子。喧嘩めっちゃするよ。待って、これお金入ってんじゃないこれ。ガチのお金。やばいやばい。大輝チーム3000円。3000円。金入ってるよこれ。え、誰これ。ちょ、これ行こ。ほら、あの届けよ、うん、途中交番あるから。やばー、すごい振ってんね。金運とか運がついてるよ。回ってきてるよ、はい、これね、いいことしたらねいいこと返ってくるからね。いいことしたらね返ってくるから倍になって。私お金見つけるね天才かもしれない。大学生の頃とかお金なかったから、うん、あのあれなんか自動販売機の下とかめっちゃ見てる。落ちてんの。落ちて落ちて。まあ、ジュース飲むのも困窮してるぐらいお金なかったから学費だって自分で払ってたし。すごい。なんか苦労なさった。何だこれ。苦労なさったんです。そうですよ。嬉しい。交番あるから喧嘩は入ってきた。あ、そっちにする。そこにもある。あ、じゃあそっちに。あ、黒子アイスの近くあるね。あの、あそこでしょ。そう、交差点の。ビトンのとこでしょ。ビトンかね。あ、そっか。あ、ビトンの反対側みたい。苦しい、寒い。この人ね、すごい下切れちゃう。あ、ちょっと待って。ここから行くと、あ、大丈夫だ。引かれちゃう。配信つけてなかったらこれパクったのにな。惜しいことした。3万円ならパクったかな。パクりたいねこれね。3000円なら届けるかな。そっち。
道わかるの？わかる。すごい。初めて通る道。さっき言ったラーメン屋さんね、これ。なんか小道みたいなやつ書いてある。裏にある。この辺ってこと？ゴールデン街っていうの、この辺。ええー。私よくこの辺でよくずっといつも飲んでた。うわー、なんか楽しそう。なんか映画に出てきそう。ここでさ、鬼滅の刃のさ、無惨がさ、ここでさ、なんかわかる？鬼滅見てないんだよね。路地裏でさ、遊郭編で配信者もリスナーも見る人すぎそう。今日とか結構平和な配信だと思うよ。あ、本当だ。ゴールデン街って書いてある。あ、そうそう。でね、このね、ポニーさん、ポニーって子も面白いんだよ。何が？なんか中いろりになってる。本当にこんな感じいろりになってて、で、この、こういう感じのね、これ、これ、ここはママ。芸者さんみたいな？ね、おばあちゃんがやってんだけど、このおばあちゃんね、三味線入ってくれるの？いや、もう弾いてない。だけど、このおばあちゃんね、もう地方入っちゃってるから、うん、その、なんかもう私こう毎日何言ってたんだけど、忘れちゃう、忘れちゃうな。あ、そうでしょ、それ面白いかも。初めて初見さんですかみたいな感じ。うちみたいな。毎回初見さんですかって言われて、うち覚えてないみたいな。昨日も来たんですよって言って、ああそう、まあ、私も覚えられないから覚えないことにしてるんだって。あ、じゃあ気が合うかも。緑がある、なんか面白いよ。うちも覚えてないし。へえ。うわあ、すげえ、朝日が。これ朝日太陽、ね、あ、来ました、交番。ここは映しちゃダメ。はい、もう早っ。え、あ、ついさ、なんか表になんか書いてあるからなんかわかるか。はい。ここはどこだ。これ花蔵神社の脇で、ゆりさんとここ左行くと、いつもどうやって書いてる、歌舞伎から。ミスドのとこまっすぐ行って。あ、ミスドのとこまっすぐ行って。大通りしか知らない。苦しい。あ、でも楽しかったな、昨日。楽しかったね。ね。でもなんか私ね、すごいポジティブな意見言うと、うん、アンチ減ったんじゃないかなと思うけど、減ってない？わかんない。そう、減って、うちがやばいことしちゃうとアンチが湧いちゃうから。でも私の枠だったから大丈夫じゃない。いや、ほんと趣里さん、リスナーさん、ありがとうございました。増えました。増えた、ほんとに。心配してくれる人はね、アンチじゃないんですよ。確かに。心配してくれる人は嬉しい。ホストとか行ったことあるの？あるある。好きなの？まあ、普通になんか楽しいよねって感じ。ただホストみたいな人は好みじゃないから、なんか惚れるみたいなことはなかった。見ついたことはあるんだけど、風俗してる時に。でもその時もなんか担当っていうの、担当が決まるじゃん、一回行ったら。でその人が迫ってきたけどやらなかったぐらい、そう、恋心とか持たない。ただ好きなのは好き、なんか面白いから。芸能人で言ったらどういう顔が好きなの？中井貴一とか。中井貴一ね。うん。とか狩野英孝とか、なんか面白い人が。狩野英孝ね。なんか笑わせてくれる人が好きかも。私ケンコバが好き。ケンドーコバシ。うん。え、顔が好きなの？なんかああいうおじさん臭いのが好きかも私。ああ、その元彼もそうだった、うん、おじさんだったから。え、趣里さんお父さんはいらっしゃる？いるいる、まだ生きてる。それなのにそういうおじさんが好きなんだ。あ、確かにね、なんかあのお父さんいないと、うん、おじさん好きになりがちだよね。ね、そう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 、あると思う。私お父さんもおじいちゃんで、あの生まれなって、この間
なんか必要で戸籍取ったんだけど、うん、出生地が満州になってた。だからもう今ない国なの。昔満州ってあれやん、あのそう戦時中にあった、あれやん、今ない国、中国の。そうそうそう、知ってる満州、小説で出てきた。私一応配信所28に設定してるんだけど。同い年やん。ねえさあ、ほんとは34。30え34、ほんとはいいの言ってる、うん、たまにたまに言ってる、あの気分が良ければ言ってる。でもこんな若い34はおらんから。マジで苦しい、苦しくない？なんか苦しいね。そうって。うちのおじいちゃんも満州だから。あ、ほんと？いやいや、コメントで。あ、コメントで。びっくりした。ギリギリ。でも中井貴一ね、わかるわ。中井貴一の顔好き。なんか鼻が長い人が好きだね。鼻が長い人好き？鼻が特徴ある。あのね、鼻大きい人ってチンコでかいらしい。そうそうそう。あと、運転上手はとこ上手も信じる。あ、そうなの？うん、あの、こう、なんかやっぱりさ、こう緩急ができるの、運転前人って。運転下手だとガクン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 ってあれ下手な、アレンジできるからね、うん、それがセックスでもできると。できると思う、うん、そう、鼻がね、高い人好きなんだよね。うちがピッチャってなってるから、こう触りたくなるんだよ。え、でも可愛いけど。ロイチャスターも鼻でかい。ロイチャスターある。うちのお父さんだ。あ、そう。お、ラブラブしてる。ラブラブしてる。ちょっとルイージさんバリアン帰りで、バリアン帰り。バリアン帰り。それか今からバリアン号かな。いや、バリアン帰りだと思う。この人たち、今抱き合ってた。不倫してると思った。どうだろう。こんな時間にさ、あんな盛り上がっちゃったの、多分昨日の夜からいるんだ。女の人多分ね、結構髪ベタベタしてるから。朝帰りみたいな。朝帰りで、うちの今の、あの、第三者から見て、うちは朝帰り。そうや。誰が見ても扱える。あ、これまっすぐだっけ？ここからわかんない。ここからは。ここからわかる。いつもこの道通って帰るから。うん、今から何？お化けマンションだよね、あそこに。お化けいっぱいいるからさ。わかる？黒川ハイツ。マジやばい。ホーンテッドマンションだよ、ホーンテッドマンション。マジ物音するし。そうなんだ。で、それ言ったらみんな幻聴とか言うから。本当に物音するし、悪夢見る。そういうのあると思うな。この3つ初めて通るか。そう。2丁目とか行かないの？新宿2丁目とか。まあでもあんまりあれか、配信外飲みに行ったりとかしないか。うん、行ったことないまだ。行けば好きかも。あのね、レズバーとかある。じゃあ今度から飲み行くとき、シュリさんと飲み行きたい。なんかそれは嬉しいけどさ。一人では行けないから。東京って前も来たことあるの？17の時に錦糸町、新小岩か、新小岩に住んでた。あ、そうなんだ。2ヶ月だけ。こっちです。あ、こっちか。あ、ここだここだ、ここだ。たくま暴行事件、ここだ。あ、そこのセブンの。あそこのセブンのところ、黒川ハイツだ、あれだ。ビアンバーや女装バーに2人で行ってほしい。あ、でもなんか行ったことあるけど、配信でなんか結構あんま盛り上がらないなと思った。あ、レズバーはね、あの盛り上がった。なんかレズの人たちの方がノリがいいで、女装の人たちってやっぱりさ、レズバーとかあんの？ あるある。なんか女装の人たちって、え、うちそこなら許されるかも。あ、でしょ。うち、まあ、ぶっちゃけどっちも行けるの、ね、許されるかな。あんまり変なの教えちゃったってなんかルイジに怒られちゃう。でも女装バーとかだと、女装の人たちってさ、表の顔があるから、あんまり配信映りたくないんだよ。本当は男で生活してるからさ、うん、だからなんかあんま盛り上がらない。レズの人たちは全然関係なくて、ノリがいいんだ。ノリがいい。
はい、送り届けたよ。いや、まだ中まで。まだ中まで。え、お化けついてくるじゃん。お化け、お化けいる、お化けお化けいるよ。持てますか？うん、持てる、大丈夫。マジでこの人ほんまにね、家でグッズ超重いよ、満載だもん。家でグッズ、家でグッズ超重い。おもちゃ箱みたい。3月3日生まれでしょ。3月3日生まれ。303なんです。なんかパワースポットかもしれない。あ、これなんかな。ないのか。これさ、覗き窓って望遠レンズつけるとなんか見えるんだよ。そうなの？うん、怖っ。あれ、ルイジさんいないの？お邪魔します。自分家でしょ。あら、おらんやん。え、おらん。え、いないの？なんで？これなんか置いといていい？これ。あ、もうそこらへん。ありがとう、シュリさん。おらんやん。え、どこいんの？つまんねえの。ん？いないんだ。コラボしてる？え、誰のとこで？誰のとこで？コラボしに行った？え、どこ？誰？ゆめちゃん？勝手にいじけてんだから、なんでいじけるの？なんでいじけんの？ゆめちゃんも配信してないじゃん。びっくりしちゃった。コラボし、女のとこ行った？女のとこでお風呂入ってるって。やばくない？入ってないよ。嘘だよ、嘘嘘嘘嘘です、嘘。なんか確かにこのくらいの感じだとなんかあれだね、ほっこりするね。ここが黒川入って、すごい。なんかもうあれじゃん、サイン入ってんじゃん、やり部屋。そう、サインがね、いっぱいや。はぁ、疲れた。あ、奥ちゃん、奥ちゃんってこう、奥ちゃん。シュウさん何飲む？ヨーグルト飲む？うん、飲む。飲むヨーグルト。あ、本当だ。ありがとう。どれ？奥ちゃん、なんかあれじゃん、これでしょ、奥ちゃんって。ちょっとこれなんか映すとなんかミラーとか言われてまた通報来る。あ、かわいくね。あの、マジ最悪なんだけど、てめえ。画像はね。まあ、でもこの子彼氏いるよ、奥ちゃんって。彼氏いるし、あ、ありがとう。え、これヨーグルト？飲むヨーグルト。これしかない。でもこの子大阪でしょ、東京じゃなかったと思うよ多分。マジムカつく。なんで僕から振られた？そうなんだ。なんでこんなにやつら多いの、この子。普段全然ないと思う。あ、多分ルイジさん効果ある。めっちゃ聞こえるんです電気つけなって言われてる。ゆうちゃん電気つけなって、まあ、つけてもいいけど。たくま好きって言ってた。うち、まあ悪くない人だって言ってたんだよ。私もなんかそんなに悪い人じゃないと思うよって言っただけで。今日何やろうかな、配信。疲れちゃった。帰ろうかな、うん、帰って寝よう。外も、いやでも配信しようかな。鎌倉行こうかなと思ったんだよな。いないね。ルイジ監視してるけどいない。あいつどこ行ったんだよ、言うと思った。汚いよそのヨーグルト。何これ、もしかして。何これ、ルイジの精子これ。ルイジの精子、そんな濃厚じゃないわえ、ルイジの精子これ何、培養してんのこれもっと薄いわ、はい、確かになんかちょっと、なんかちょっと赤っぽいから こんな濃厚だったら一発で入選しそう
電話してみたらだって。電話しなくていい？電話してみる？え、わかります電話。私わかんない。うちの子出す作戦だ。あ、作戦だね、うん、寝ようかな。寝な、うん、私どうやって帰るの、うん、どうやって帰るの。あれかな、配信どっか行って配信しようかな、このまま。うん、あ、でも化粧したいな。する、ここで。うん、うん、多少化粧しようかな。どうしよう。あります、化粧品。うん、多少だけ、まあでも一回家帰って化粧しようかな。家近いの。いや、近いは近いかな、うん、あ、これ捨ててっていい。うん、どうぞどうぞ。何これ。うん、もうそのまま一緒。うん、瓶だけど。あ、瓶ならもうそこら辺上に置いててもらったら、はい、ありがとう。ちょっと待ってね、消す。もう帰るけど、シュリーさん元気。いきなり面白さがなくなった。キちゃんだってさ、そのさ、なんだろう、ずっとハイテンションでやってられないですよ。スヌーピーいいよ。かわいい。かわいいよ。ファンデ持ってた。そういうポーチが一番使いやすいよね。ね、こう、わってなるやつ。そう、わってなるから、いっぱい入るし。うん、やめてください。なんかワイルワイルワイル来て、ワイルワイルワイル。ちょっと待って、これ何か、ワイルワイル来て、ワイル。ワイルいらないから。どんな、お礼しなきゃ。じゃあそれ、じゃああれじゃん、下地化して、下地。下地、ヒートだけどいい？いいよ。ファンデ持ってきてないか。じゃあファンデーションと下地だけ借りて帰るわ。で、サナエクセルのね、シュリさんってちょっとジグロ？あ、黒いかも。だと。めっちゃいいファンデがある。ナチュラルオークルのファンデがある。よいしょ。下地はこれで、うん、もういっぱい使っちゃって。エミタロのこれ。あ、お仕事、占いのバイトしてる。おー。初コメありがとうね。宇宙山田のサブ。そう、いろんなのバイトしてる。いろんな見れるよ。いろんなって欲しい人、あれ花火でいろんなってあげる。まあ、私の役は別に、だってもう切ったりするのめんどくさいじゃん。サイコロで占うの。そう、サイコロで占うの。すごいね。初めて聞いた。いや、いつもちゃんと塗ってるんだけど、なんかもうとりあえずなんか濡れてればいいかな。これがお姉ちゃんと同じやつだ、この間。あ、でも色が違う。リスナーさんにもらった。これが多分いいかも、色的に。ちょっと暗めになるんだよ。明るいやつもあるの。明るいやつだとミシャとか。ミシャがいい。ミシャがいい。スポンジうちので大丈夫。鼻水出る。あ、クッションファンデだ。あ、ねえ、ちょっと待って、やばいんだけど。これさ、やめてよ。これもうなくなってんじゃん、これ。ルイジさんの、あ、ジジ、あ、言っちゃった名前、ごめんなさい。ありがとうございます。これ、ひっくり返してもいい？これ。いい。もう何しちゃっても。これ多分ね、もうなくなってきてるから、ひっくり返した方がいい。あ、だからか。鼻水が出るな。コロナかも。コロナではない。コロナ、コロナ、またみんななんかあれ、コロナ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 来るよ、コロナ、コロナ。確かに明るいね、これ。うん、確かに明るいわ。
鎌栗来るのってくの右腕、左腕ね。 あれ買ってきてあげるの忘れた。大丈夫大丈夫、そのうち治る。買ってきてあげる。いや大丈夫大丈夫大丈夫。あー忘れた。大丈夫、まだすぐ忘れちゃうんだよね本当。あ、趣里さん枠して。あ、やだ、もう実変えちゃった、うん、苦しいし。いいよ、うん、まあ、ほっとけばいい。ありがとうね。ありがとう2645、ありがとう。シュリさんです。あ、買ってきてあげればよかった。いや大丈夫大丈夫。見て、私が煽っちゃったんだと思うんだ多分昨日飲んでる時に。何が？なんか自転車で転んだわけじゃん。うん、コロナってか、まあ、挟まったっていうか、なんかこうローラーコースターみたいなのがあったんだよね。あ、そうそう、あれなんかレンタルであるんだよね今の。それに乗ったらバチが当たって倒れてきて左腕、あれ重いからね。重かった、結構重いよあれ。ガンってなってこんなになっちゃった。めっちゃ痛い。なんか肘ついたらね、いったみたいな。なに、キャリーさん。あ、キャリーさん、これ配信者の。あ、流れちゃった。なんてコメントしたの。キャリーさん、キャリーさん、キャリーさんのパチウジとジジさんエッチした人が、ゼロワンさんとも したの。あ、ゼロワンともしたの。え、ゼロワン、ゼロワンさん家にいるときうち見たことあるんだよ。いや、やってないと思うけどね。ゼロワン、ゼロワンだってなんか好きな子見るとさ、まあ言うとあれか、キャリーちゃんの子でしょ。なんか痩せてる子が好きなのかなと思った。あーね、アイシャドウだけ借りていい？どうぞどうぞ。あ、待って、眉毛のやつに持ってきたの。これ使ってください。汚ないかもしれない。あ、クリオもありますよ。うん、あ、ゼロワンさんとはしてないですよ。あ、ゼロワンとはしてない。あ、そうなんです。あ、眉毛のやつ持ってきちゃった。あとあれも見た、桃奈々さんと。なんか桃奈々さんとはあれすごかった、面白い。あれすごい、ちょうどその時大阪かな。あれすごい、あれもすげえと思った、うん、この人怒ると怖いんだと思って。ね、普段ぽいぽい話してるのに。そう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 。あ、ペンシル使ってんの眉毛。眉毛ペンシルと、あとユアグラムのパウダー。パウダー、これか。そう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 、これ借りる。うん。マジルイジさんどこにいるの、絶対見てるでしょ。枠シップ買ってきて、うん、あ、ほんとだよ、ルイジさん買ってきてくれればいいの。ルイジさん、てかもう早く帰ってきてよ。もう本当だよ、帰ってきて抱いちゃうよ。また抱かれちゃうよ。本当だよ、うん、ルイジさん。本当に苦しい。昨日なんか疲れたからみんな。今何時だよ、寝る時間あるかな。早く帰んなきゃ。私本当に苦しい。ないもんだけちょっと借りたら早々に立ち去る。あれ使ってないの、眉マスカラとか。あ、使ってる、入ってる、入ってる。ヘビーローテーションの、うん、あ、これか。あ、違う違う、これは。そうそうそう、そう、え、見たら寝かしてあげなきゃ。ちょっとごめんね、ちょっとあの借りるもんだけ借りて、あの小敷なんで。小敷、うちと一緒じゃん。借りるもんなく借りたらもう早々に立ち去るから、ちょっと待って。とんかつ代、とんかつ代だから、とんかつ代。あとアイシャドウだけでいいよ。さあ残り持ってるかな私。エミタロがタクマ好きなんて言うから、ルイジいじけて。好きとか言ってないでしょ、だって言葉のあやだよ、言葉のあや。あ、イルミネーションフーチ君ありがとう。あ、イルミネーションフーチ君ありがとうございます。言うから始まなかった。なんか初めてのやつだからよくわかんないけど、いい、これちょっと、え、これなんかこれはこれとか決まってる、なんかその、うん、でも手でつけた方が馴染みやすいかも。そしたらなんかさ、あれじゃん、劣化し、あ、これ使、え、うん、どれ使っても大丈夫。ガチガチ使ってもらっていい。うちはそっちで使う。あ、こっち使って、うんうん、
なんかさ、濃い色だとこっち側だけみたいなのが決まってる人いるじゃん。うんうん、あんまり気にしないから、ね、うん、気分。ありがとう264号さん、シュリーさんのアカウント。おっさんまだいるやんけって、うるさいな。おっさんじゃないでしょ。いいじゃん、まだいさせてよ。ちょっとこれだけ借りたら帰るからさ。なんかこのさ、白昼堂々なんかすっぴんで歩くわけにいかなくない？なんかいい年だし、うん、もういいやもう。顔立ちが綺麗やけんさ、何してもいいよね。無整形でしょ。無整形やば。お母さん美人でしょ。うーん、お父さんがイケメン。お母さん可愛いってか美人ってよく言われてた。工藤静香に似てるらしいってよく言われてた。お母さんはね、デレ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 知れない予感、それとなくそれとなく。エミタル歌うまいよね。いや、このカラオケ勝負しようか。いいんしよう。シュリーさんも歌好き、うん、歌好きだけどめっちゃ下手なの。そうなの、うん、逆に面白いじゃん。うん、みんなにオンチって言われてる。ほんとに、うん、オンチなの。本格オンチ。シュリーのお姉ちゃんが可愛い。うちも今日朝聞いたんだよ。可愛いかも。はい、オッケー。あとは自分で持ってるから大丈夫だ。チークとかは。ありがとうね。うん、全然。よし。あー、よし。うん。あー、行けます。海太郎年齢詐欺。うちは、正真正銘28歳。海太郎に買ってもらった、これ。飲み会って。ポポポポポポ。びっくりしたよ。ポポポポポポ、何してんのかなマジ笑いがうつぼるんだけど。笑いがうつぼる。マジ笑いがうつぼる。よし、じゃあ、オッケーだ。え、もう行くの？寂しい。寝なよ。一人嫌だ。だってこの後あれだよ。私と会いたくないわけじゃないでしょ。今日だって何時か、3時から3時過ぎでお願いする。もう夜でいい。すごいすごいコラボ来るよ、うん、爆発、爆発しちゃうかもしれない。多分エミ太郎もうこの枠で終わります。残り9分で延長しません。誰か死人が出るよね、今日のコラボね。出るかも、うん、死ぬと思う。死ねると思うよ多分。エミ太郎だね。いや、惨劇起きる。週やってたね。てっちゃんこんにちは。てっちゃん何画像？かわいいね。てっちゃん。ちゃんとできてんじゃん。てっちゃん、まあいいとしよう。その画像は。あ、そうか、リュウヤくんもさ、リンちゃん好きなんだもんね。だから、そうそう、リュウヤくんがダブルデータ的な感じか。そうそうそう。シュリもふわっちやってるよって、もうそこ1994年生まれ。何もしてない私、コーチとか、顔も、体もコーチじゃない。裸綺麗だから、やばい、うちより綺麗。びっくりした。今夜予定開けといて帰るよ。795一緒にお風呂入ったから。うん、そう入った。ここにね、あれだよ、あの795号さ、ここで花火のファンタ投げたら、じゃあ抱かれに行ってあげてもいいよ。ルイジ浮気してそうだね。なんかいやいや、帰ってくるでしょ多分。ご飯食べてんじゃない、夜勤終わったからさ。倍返しするからな、覚えとけやつ。帰ってきた、帰ってきた。みんなの音が聞こえるんだ。あ、みんなの音が、うん、ここでもあんあん言ってんの。帰ってきた、帰ってきた。
ちゃー、もう帰れよ、腹減ったよ、帰るよ、帰るよ、今帰るから、帰り、なんかもうあと残り7分で終わるから帰るよ、映ってよ、やだよ、映ってよ、下にタクシー止めてあるから、何何これ、いらないよ、優しい、何え、タクシー止めてある、うん、どういうこと、何これ、誰ってやる、駅まで行くだろ、駅まで行くけど、うん、普通にある、ある、いいよ、普通にタクシー止めたもん、そこに待ってるよ、はい、これ、ありがとう、困るな、これマジでタクシー止めちゃったの、じゃあ富士そば食ってんのによ、富士そば腹減ったから富士そば食いに行ってきたんだよ、え、ちょっと待って、これさ、うん、悪いよ、いいよいいよ、下に止めてるし、まあ、タクシーじゃん、なんか止めちゃってなかったら、あ、まあ、帰ってきたからいいやね、じゃあ帰るよ、私、じゃあね、シリさんありがとう、うん、またね、またねお兄ちゃんだから、ね、気をつけてね、うん、気をつけてね、寝るぞ、眠いよ、なんでそんな口が赤いの、ヤンニョムチキン食ってるからだよ、ここ赤くねえ、なんか変なことしたな、してねえよ、帰ってきて10分ぐらいで変なことできるか、ね、これつけてよ、配信切ったらな、もう切っていい、切っていいよ、俺映んじゃねえよ、あれだよ、首とか全部貼ってないからな、タトゥーとか映ってるからな、タトゥー映すぞタトゥー映すぞここにつけます、つけてやるから、配信切らないとおっぱい見えちゃうだろ、上の方だろ、結構ここだよ、うん、どうせ服脱ぐときにそれ取れちゃうから、なんか上からあれ貼っといたらいいな、ガーゼかなんか、リストバンドかなんか上からガムテープでもいいんじゃない、ぐるぐる巻きにしとけば外れない、上に、うん、あ、リンちゃんに流してやって、みんなリンちゃん見てあげて、リンちゃんの枠行って、リンちゃんに行ってください、リンが向かってるっぽい、早いよ早いよ、もうそれはやめてほしい、もう寝たいから今から、お前 9時間ぐらい寝てたんじゃねえのかよ、お前リンあれだな、やってたな、電話で遊んでたな、二人して、うん、寝てたから、嘘だね、寝てたなら大丈夫だろ、元気でも眠いの、とんかつ食べて苦しくて、なんかもう新宿ついてんじゃねえこれ、龍也と遊んでるよ、ある程度な、デートしてから来ればいいやな、シュリちゃん、シュリさんに行ってください、シュリさんシュリちゃんもつけたわけ、シュリさんに行ってください、お願いします、上からでごめんなさい、シュリさんにお願い、リンちゃん、リンちゃん綺麗でシュリちゃんだな、シュリちゃんまだついてないから、ね、ルイジさんもラッキーやんけど寝てないから寝るんで、寝るよ俺は、うん、DM チェック2人でするからな、な DM チェックな、2人で2人で DM チェック誰、お互いの、うん、昨日俺が夜勤中にどんな DM が届いたか DM チェック、すんごい来るから、ルイジさんが仕事中にエミタルちゃんこんなことしてるよ、こんなことしてるよってすんごい来るから、びっくりするから、チクリマンがいっぱいいるから、たくまくんのこと好きって言ってるよってすんごい来るから、黒人さんにコークプリーズ、コークプリーズって言ってるよってすんごいから、二人で DM チェックしよう、シュリさんのとこ行ってください、お願いします、シュリさんかジンさんお好きな方へ、
苦しい。20件は DM 来たかな。怖いわ、怖いな、怖いよね、怖いよ。全然目合わせてくれないもん。いやいや、全然目合わせるけど、なんかエビタルちゃんキックボード乗ろうとしたら、あのキックボード全然進んでないのに転んでたよみたいな。本当に痛いの。動いてないキックボードでどうやって転ぶの。キックボードに挟まったから腕が。あれ、ね、意味が分かんない。キックボード倒れてきて、うん、もうマジで痛いから、うん、想像がつかないの。ちょっと本当に痛いの。延長しないよ。本当に疲れた。え、みたちゃん、おはよう。かなちゃん、おはよう。ルイージ1の枠で暴れてた。暴れてる。めは、うん、一言もコメントしてないの。そうね、俺じゃない。嘘言うなよ。ほんとだよ、みたちゃん。あれだろ、嘘言うなやって。山田だろ、山田。コメントしてんだよ山田。俺の顔でコメントしてんだ、あいつ最悪だよ。大っ嫌いで。山田見た、見たよ。コメントしまくってたよ。だってしてねえよ。もう寝るぞ、バックキリ早く。もう終わるから、あと1分。シュリさんの枠、リンさんの枠行ってください。アイテムお願いします。ありがとうございました。なんでシュリちゃんと2人でいるときは閲覧2000人超えてんのに、俺が来た瞬間1500人になっちゃう。どんだけ俺嫌われてんの。流れたから。少しあんなら送ってこいや。送ってみろや。裏でワンワンとライン。してねえわ。気持ち悪いよ、おめえ。おめえってなんだよ。悟空になったの、お前。俺、おめえっていうやつ、悟空以外知らないんだけど。ほんと気持ち悪いな。てっちゃん、ありがとう。ラインするわけないだろ。本当にお前、気持ち悪い。お前、もしこれでラインしてなかったらどうすんの。もうちょっとさ、その気持ち悪いってさ。マシな顔の人にすればいいのさ。いや。趣味悪いよな、おめえ。いや。もししてなかったらどうすんの。気持ち悪いわ。何、もししてなかったらその気持ち悪いどうしてくれんの。あーれもで、あれ終わります。11秒 10秒、ありがとうございます。昨日はイベントありがとうございました。バイバーイ。